といて。これ今からこんにちは、葵です。小太郎です。ニコニコだね。今日はマセドワンサラダをご紹介していきます。マセドワンってちょっと聞き慣れてない言葉なんですけど、フランスの言葉で角切りとかさえのめ切りとか四角くね切る切り方のことを言います。では早速作っていきましょう。作っていきましょう。このチャンネルのミールキットがウェブサイトから買えるようになりました。詳しくは概要欄をチェック。では太郎くんできるかな。ちょっとお水パチャパチャして、これ洗ってパチャパチャしてごらん。洗ってください。人参さん。じゃあきゅうりもやってください。はい、これきゅうりです。はい、じゃがいももゴシゴシして、あー食べれるけどコタは食べれないな。うん、じゃがいも、ああちょうだい。では野菜を切っていきます。先ほども説明したように、だいたい角切りで切るっていうのがマセドアンサラダなので 1.5 センチ角ぐらいに切っていきます。でこのマセドアンサラダっていうのは置いとこっか、1個だけにしとこうね。このマセドアンサラダっていうのは、え、あ、なになに、あ、セットが良かったこれ。うん、使う材料がポテトサラダと一緒なんですけど、作り方が、まあ、潰してない状態のものなんですね。で大量調理とかではポテトサラダよりも結構作り方が簡単なんですよ。なので結構相性がねいいんです、こういう簡単なサラダと大量調理。なのでこのマセドアンサラダっていうのは給食からね広まっていったみたいなんですよ。大丈夫コタくん。全部同じ大きさにしていきますので、じゃがいもも 1.5 センチ角に切っていきます。すごいじゃんコタ、上手。泡立て器使う料理はコタに任せよね。お、上手上手。切ったじゃがいもは水にさらして5分ほどアク抜きしていきます。きゅうりも 1.5 センチ角に切っていきましょう。でキュウリは、まあ、1.5 センチ角ってちょっと難しいんですよね、細いので。なので保育園では4等分いちょう切りのカットにしてちょっと厚めに切っていけば、まあ、大体 1.5 センチ角ぐらいになるので、そうして切ってます。レシピ本最新刊子ども完食ママラ献立好評発売中、詳しくは概要欄をチェック。では加熱をしていきます。お水から茹でていきますので、水の中にじゃがいも入れたら火をつけていきましょう。じゃがいもは沸騰してから5分から7分ほど茹でて柔らかくなったらざるにあけていきます。でじゃがいもはこのまま冷ましますので、きゅうりと人参とは別のざるにあけておきます。人参ときゅうりも茹でていきましょう。人参は沸騰してから 4,5 分ほど茹でていきます。最後きゅうりも茹でていきます。きゅうりは生でも食べられる食材なんですが、青臭さとかあとは歯ごたえとかが茹でた方がお子様としては食べやすくなるので、保育園でもね加熱殺菌のみも含めてるんですけど、1分ほど茹でるととっても子供が食べやすい柔らかさに仕上がります。きゅうりは1分ほど茹でたら、人参と合わせてざるにあけて流水にさらして冷まします。水にさらして冷ましたきゅうりと人参は絞ってボウルに入れていきます。まあ、角切りにしてるんでいつもよりはあんまり水出てこないんですけど、ここでぎゅーっと絞った方が味なじみが良くなります。この角切りにしたのをギュッと絞るとちょっと形崩れるんですね。ただ個人的には若干このきゅうりと人参の角切りがちょっと崩れた方が味なじみがいい気がしてるので、私はねあえてこう潰しにいってる感じがあります。だからそんなに形崩れてても気にしなくて大丈夫。もし綺麗に仕上げたいという方はこの時点であまり絞らないでキッチンペーパーとかでね拭き取ってください。
ちょっと何コタ、それこれ引いとくやつだから置いといて、これ今から混ぜ混ぜするから、いい？いい？ちょっと進めるよ。で、このじゃがいもは粗熱が取れたらボウルに合わせていきます。ではここに調味料を加えていきましょう。お塩とそれからマヨネーズです。もう本当にね、調味料もポテトサラダと同じですね。それから胡椒少々と、あと隠し味のお酢です。お酢をね、少し入れるとマヨネーズの味がすごくはっきりします。はいはい、混ぜてください。あーする？あー豪快。味見どうです？おいしいですか？おいしいね。おいしいですか？じゃあ食べよう、試食。これでモセドンサラダ完成です。完成です。レシピ本があればさらにわかりやすい、子供がパクパク食べる魔法のおうちご飯、全国の書店やアマゾンで好評発売中です。3、はい。給食給食嬉しいな、何でも食べましょう、よく噛んで、みんな揃ってご挨拶。それでは皆さんご一緒にいただきます。コタのもあるよ。はい、じゃあどうぞ。いただきます。匂い嗅いだね。シャキシャキして美味しい。美味しいね。いやいやきで野菜そんなに進んで食べなかったんですよ最近。だけど今日びっくりするぐらい食べてますね。多分さっき一緒にいろいろやってたから、なんかそれが興味を引いてよかったのかもしれないです。でさっきね、ちょっとなんかいろいろバタバタして言い忘れてたんですけど、じゃがいもは水にさらすと水っぽくなりやすいので、きゅうりと人参とは別で水にさらさずにそのまま粗熱を取るとしっとりとホクホクとした食感に仕上がります。ポテトサラダよりもとてもね簡単に作れますので、ぜひ皆さんも作ってみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。またバイバーイ。この動画をご覧のお父さんお母さん、葵の給食室のレシピがご家庭で簡単に作れるようになりました。その名も子供と食べる魔法のミールキット。毎週メニューが変わりますので飽きることがありません。詳しくはこちらまたは概要欄をチェックしてください。たくさんのお申し込みお待ちしております。